か。こんにちは。さあ、ずーっとね、この企画でやってきましたけれども、はい、各チームの、はい、MVP と、はい、今年期待したい選手、はい、野手、ピッチャー、それぞれ、ね、6位からやってきましたが、ね、とうとう最終回です。そうだね、はい、まあ、お互い、制覇した、はい、昨年ね、チーム同士、まず巨人からね、セリーグ巨人からいきましょうか、はい、まずは、野手です。誰だと坂本だよな、これはやっぱもう、もういや、これまた言われる坂本好きなんでしょ、まあ、好きでいいじゃないですか、好きなんだもんね。いや、好きとか嫌いとか、ね、この成績で文句やついたら出てこいっていう話で。本当ですよね。ああ3割1分2厘40本、10本ですよ、ショートでだよ。そうです、94打点、はい、これはね、なんであのホームランの ×3 が打点にならなきゃいけないって言うでしょ、はいはいはい、120打点上げなきゃいけない、うん、だけど坂本は2番打ってたから、しょうがないです、打順にもよるんだよからね。そうですね、はい、出塁率が3割9分6厘で全試合ですね。ヘトヘトだろうな、足パンパン、そうなりますよね、腰はこちこち、はい、いや本当そうなるから、まあ、だけど頑張ったのが、はい、マロ、はいね、2割9分2厘、ホームラン27本、89打点、出塁率3割8分8厘、はい、丸の中では非常に悔しいシーズンだったと思う、うん、そうですね、3割は切る、出塁率をすごく大事にする選手だからね、はい、だから4割超えなかったっていうのは納得いかなかったと思うし、うん、ホームラン打点っていうのは、もう巡り合わせっていうふうに丸はある程度考えてるから、うん、だからまあそこら辺の数字がやっぱ納得いってないと思うよね。はい、で岡本も頑張ったよね、はい、悪い岡本もうちょっと打てよって言われながら、うん、2割6分5厘、はい、ホームラン31本、94打点、うん、出塁率が3割4分3厘、うん、ね、岡本も頑張った。そうですよね、で頑張ったプラス、うん、やっぱ2つのポジションをこなした、はい、サードファーストというね、であっち行きこっち行きするから賞が取れないんで、そうなんですよ、かわいそうな票が割れちゃってね、はい、うん、でも岡本もやっぱり4番として、はい、まあ、しっかりした仕事をしてたね、うん、まあ福江って言ったらちょっと申し訳ないけど、まあ、亀井もやっぱ頑張ったな、ずっと頑張ってますもんね、亀井選手2割8分4厘、はい、13本55打点、まあ1番を打つケースが多かったけども、まあ、出塁率が3割4分6厘37歳、はい、ね、頑張ったよね。そうですよね、でも年俸もそしてやっとね、この37歳で1億って言うでしょ、うん、ね、亀井が教えてくれたんだ、飲んでる席で、いや、豊さん、うん、いやいや、まあそこは、ね、うん、まあ報道通りに、報道されてる通りかもわかりませんけども、うん、っていうニュアンスが、いや、その前に言ってたよと、出てないじゃないかということは言ってたけど、都市伝説にしときましょうか、ね、じゃあその前のことは、あ、だから少なく見積もって言うやつと、うん、高く見積もって言うやつがいるからね、不思議ですね。いや、そう見られたくないっていう人と、うん、いや、なんかパッタリだけでも言っとけみたいな、あ、そんな感じの、まあ、ね、二通りのタイプがあるから、うんうん、まあでも巨人はもう文句なしだよね、坂本、はい、そうです ね、 ね、 VP は坂本選手、はい、で期待したい選手なんですけど、はい、まあ、重信とか、はい、増田、うんうん、重信はね、バッティングをちょっと覚えてきたというか、自分の形がやっと固まりつつあるというかね、はい、バッティングしぶとくなったしね、うん、で足は速いし、まあ、センターのポジションを守らせてもいいかなっていう、で丸をどっちかに振ってもいいかなっていうぐらい、まあ、成長は見せてるけどね、はい、あとは増田期待してるのは増田、はい、増田は、うん、これダイソン出た時に重信より走れるなと思った、はい、いや、印象的には重信の方が足が速いっていうの感覚あるでしょ、はい、でも増田のね、あのスタートの切り方だとか走塁うまい、あ、そうなん、だから内野手でしょ、はい、だからセカンドのポジション、お、うんうん、空いてますがないか、うん、だからそこにポッと収まるかどうかっていう期待がある、これチャンスをつかめるかどうかですね。よいよいよい、ちょっと待てよと、うん、ね、俺もいるぞと、吉川大輝、うんうんうん、この身体能力はすごい、ただ体が弱い、身体能力がすごいのに体が弱い、まあ、だって怪我がちだよね。いや、春先昨年使われて今年いいなと思ったの、でももう早々にリタイアして、
腰のあれでね、故障で、まあ、それで埋めていったんだけどさ、吉川大輝がいなくなることによって打線の組み方の構想も崩れたんだよね、うん、まあよく優勝したと思うけど巨人、はい、でも今年は増田と吉川大輝のセカンド争いが見ものこの2選手の、うん、でもそうだな、監督としてはやっぱり吉川大輝にレギュラーポジションを取れよっていうような気持ちが強いかもわからないね、うんうん、でも負けんの増田というところだよ。じゃあここで1人選ぶとすると、あ、吉川さんいいね、うん、吉川は使ってると坂本がもし万が一のことがあってサードに回らなきゃいけなくなった時に体の不調とか、吉川はショート守れる。じゃあそこでどこでも守れる選手。いいですね。だから使っとく方がいい。うんうん、そうですね、はい、じゃあ期待する選手は吉川、はい、はい、さあピッチャーはまあこれはもう一本釣りでいい、うん、山内もうしかいないもんね、うんうん、あとはごまかしごまかし言ってたような気がするし、でも菅野って悪い悪いって言いながら11勝してるんだもんね。2桁やる、腰が悪いとかさ、うん、どっちが痛いとかさ、うん、まあ金属疲労が来てるんだと思うけど、うん、まあ、その中で11勝してるという、うん、ただやっぱこうリリーフ陣に目を移せば、大竹がいなかったらどうなったのかなとか、はい、大竹の使い方もすごくうまかったしね。でもやっぱりこう安定感を見せた山口、はい、防御率が 2.91、 26試合ほぼローテーションを守ったよね、はい、で15勝4敗、勝率が7割8分9厘、すごいな、すごい、うん、だから一人で11の貯金を作ってすごいです、大きいですね、大きいよな、うん、だからまあ山口しかいないよね、もうここはね。そうですね、はい、去年活躍して、まあね、今年はちょっともういないですけど、いないね、うん、じゃあここをまたどうするのかっていう、まあ、でもいろいろ補強してるじゃない。あ、まあそっか、だから巨人はいろいろ言っておいてみたいなそういう感じなんでしょうね。余裕のよっちゃんじゃないけど、はい、まあ投げてみなきゃわからないピッチャーを取るわけだから、うん、だからまあ日本に合うかどうかねわからないけども、まあ、山口の穴は全員で埋めるという、はいはい、で期待するピッチャーはこれはねちょっと申し訳ないけど、はい、ここはまあ、申し訳ないってつけたらまあ後輩だから、はい、ただあドラフト1位で入ってるでしょ、はい、で大学時代150キロを超すようなボールも投げたのにもかかわらず、まあ、安定感がないから昨年からサイドにしたんだよね、はい、キャンプから、うんうん、でサイドに上からサイドにして大ブレイクしたっていうのは斉藤正樹という元巨人の大エース、はい、先輩がいるわけね、そのぐらいに化けやしないかなっていう期待をしてる。あ、そこも期待ですね、うんうん、だから後輩だしね、はい、だから上から投げてるようではやっぱ先が見えたんだろうね、うん、だからやっぱり横から投げるようにして今年どれだけ活躍ができるかと、はい、まあ、ある某番組で1イニングピシャッと抑えたんだよね、うん、期待できますねって言われたけど、そんな1イニングで高圧にでは分かんないじゃない。ね、そうですね、実際のマウンド立って数年でってことになります、ね、だからまあこのオフはこうイメージトレーニングばっかりしてると思う。横から投げるイメージをこう自分で作りながら、うん、ね、実際キャンプに入り、はい、紅白戦を経て、うん、オープン戦に入り、うん、ね、公式戦に残れるように、そうですね、うん、まあ、期待してます。まあ後輩という意味も込めての、うん、期待と、はい、はい、ことですね。で巨人はじゃあ、野手はMVP が坂本選手で、期待するのが吉川大輝選手、はい、でピッチャーは MVP が山口投手で、はい、期待するのが桑原投手となりました、はい、さあパリーグ、はい、ラストだね、ラストですよ、はい、西武です、はい、じゃあまずは野手からいきますか。野手はね、はい、誰でもいいんだよ。もうそうですね、すごいよもうどの選手全部でもいいですね、はい、森は首位打者、はい、で秋山あれだけ春先、ね、悪かったのに、うん、もう3割は打ってる、はい、出塁率が3割9分2厘、うん、で、おかわりくんは、うん、ね、30本、7番以外、7番8番からスタートして、はい、山川が悪くなったら4番に座って、ね、123打点、ね、打点を、はい、ね、山川は、うん、春先、ね、これでもかっていうぐらい70本ペース、70本以上のペースで打って、はい、チームを活気づけたというね、
で120打点、はい、これもすごいよ、うん、どれとってもすごいですね。すごいすごい、うん、いやまあこの中でやっぱキャッチャーをやりながら首位打者を取った、うん、ましてや100打点以上上げた、うん、3割2分9厘23本、うん、打点105、出塁率4割1分3厘、うん、これじゃない、これでいいんじゃない。そうですね、もうキャッチャーやりながら3割2分9厘打って、うん、出塁率が4割超えて、うん、体ヘトヘトだから、そうでしょうね、本当になるって、もうしょっちゅう塁にいるようだから。いやそうですよね、いや塁に立ってるかと座ってこうやってね、うん、でおかわり君の長打とか、うんうん、そういうのが返ってこなきゃいけない。大変ですね。大変だよ。今シーズン大丈夫ですか、そのスタミナ面とかそういう意味で。いや、この頃持ってる精神力は強い。じゃあ大丈夫。大丈夫。すごいな、うん、だからまあ森でいいんじゃない、もうここは森選手で、うん、まあ守備で言えば源田とか、はい、いろいろ出てくるんだけども、うん、まあだけどやっぱり森だよね。はい、はい、で期待する選手は、はい、山野辺、ほい、山野辺翔選手、はい、25歳こと、あの昨年も期待されたんだけどさ、やっぱ守備面でちょっと悪かったんだよね、うんうんうん、それからなんかこう野球をやるリズムが崩れて、でもファームで12本のホームランを打ったりとか、はい、盗塁も結構してるんだよね。29してるんだよね、はい、だから足も速いんだよ、はい、でこの選手は内野ができてセカンドで期待してたんだけどさ、うん、山野辺ができないから外崎を外野から持ってきたわけよ。あ、そうなんですか、ね、うん、で、秋山が抜けるでしょ。はい、あ、じゃあ山野辺がセカンドに入って外崎が外野に行くと、はい、もうそこで収まるわけよ。そうですね、だからものすごい俺も期待してるし、はい、多分辻監督も期待してると思うよ。はい、で、今年ファームでやった経験をね生かして、うん、まあ組織的には全然できる選手だから、はい、だから期待したいなと思って、うんうん、はい、そうですね、うん、じゃあ続いてピッチャーいきますか。ピッチャーいないな。ピッチャーいない。辻監督ピッチャーって言ってましたね。まあ、高橋コーナーいいよ、はい、うん、10勝してる、はい、10勝6敗、うん、ただし防御率が 4.51 って悪いんだよね、はい、だからこの西武の打線だから勝てたっていう節もあるわけよ。そっか、うん、やっぱ防御率はあの先発ピッチャーだったら3点台、はい、3点の前半を目指してほしいね、うん、まあ、勝率的には6割2分5厘というふうに、はい、まあ、貯金も作れてるんだけど、だけど少し安定感に見てると欠けるね、うん、で2位、はい、負けなかったね。いやすごいですよ ね、 ね、ただ17試合の登板なんだよね、はい、その中で12勝1敗、うん、すごいよね。すごい勝率11の貯金を作るという、まあ、防御率も当然ながら2点ぐらい、はい、2.87、ね、勝率が9割2分3厘もんぐらいかなとか思うんだけど、はい、増田投手、はい、試合数65試合、うん、防御率 1.81、 30セール、うん、どう、いや頑張った、いや頑張った、頑張ったで、こう見ると気の毒なぐらい投げてたから、そうですよね、また増田みたいな。でもいないから仕方ないよねって、そうです、投げるしかないよね。じゃあニールの17試合登板12勝1敗と、うん、マスダル65試合、30セーブ、防御率 1.81 と、どっち取る？マスダ投手だよな。俺がこの68試合にもう本当に投げてたから、うんうん、頑張って、そこはもうそうですよね、うん、だから2位もすごいよ、うん、ただ前半戦あんまり投げてないんだよ、まあ、故障もありにあったということもあって、はい、だから投げれなかったっていうこともあるんだけど、マスダのトータル的なことを考えると、うん、やっぱ俺はマスダにあげたいな。そうですね、ここはそうですね、うん、俺があげても何もなんないんですか。いやでも俺の気持ちは受け取ってっていう感じで、うん、そうですよね、マスダも頑張りましたね、はい、はい、さあそして期待するピッチャーなんですが、はい、これはね、うん、甲子園で見た時に、はい、俺が一目惚れしたピッチャーだよ。俺結構一目惚れするんだよ。しますね。渡辺っていうね、はい、浦和学院から入ったピッチャーがいるんだよ、はい、このピッチャーが育ったら、うん、はい、これすごいピッチャーになると思ってるんだよね。これプロフィールで身長が190センチの90キロ、はい、ああ
体でかいし、はい、投げてるボールも150キロぐらい、150ちょっとぐらい出るかな、はい、甲子園で、うん、見た時にすごいピッチャーだと思ったの。あ、じゃあどこに行くのかなって。そうそうそう、あ、セーブは取ったんだって、うん、まあ埼玉つながりからがあるのかもわからないけども、はい、でも2位まで残ってんだと思ったぐらいのピッチャーだったんでね、はい、でもファームでも昨年あんまり投げてないんだよ、はい、だから今年あたり、うん、こう投げれる体になってればいいなと思って、うん、やっぱ出てきた時には、はい、多分それ相応の活躍はしてくれると思う。しかも特にね、今西武って投手陣がっていうふうに言ってる中で、そうそうそう、チャンスがありますよね。渡辺 GM が言ってたよ、はい、やっぱ高橋光成もいいし若いし、うん、今井とかもいるでしょ、はい、で渡辺とか、うん、あと松本とかもいるでしょ、うん、そのうち投手王国になるからって言ってた、うん、その一角を狙う渡辺。うわー、これは楽しみですね、うん、だからこのピッチャーにはやっぱちょっと期待をしたいなっていうふうに思います、うん、はい、さあ西武はじゃあ、野手打者部門の MVP は森選手、はい、期待する選手は山野辺翔選手、はい、ピッチャーの MVP は増田投手、はい、で期待するピッチャーは渡辺裕太郎投手ということで、はい、全球団、ね、やりました、やりましたね、ね、うん、まあ、今年も面白いね、ペナントレースを見たいですね、はい、そうですね、はい、頑張ってください、頑張ってください。もう楽しくてしょうがない、久しぶりにゆっくり話せて、球場でここまでゆっくり話せないですよ、話せないで、用事あってこう違うと言うからさ、お前これ避けてんのかみたいなこと